というわけでですね、ちょっと今から、急遽ね、この間お話した通り、まあ、マイナーな町、山武市ということで、山武市市役所の秘書広報のね、秘書広報が、秘書係にちょっと電話してみたいと思います。出るんですかね。電話しましょう。すみません。私、箕輪と申しますけども。はい。お世話になります。すみません。山武市の、なんか、YouTube チャンネルというのを見てご連絡したんですけども。はい。山武市の YouTube チャンネルというのは、なんか、一般の人も参加できるんでしょうか？はい。すみません、私、箕輪と申しますけども、お世話になります。ちょっと YouTube の、山武市のチャンネルを見て、お電話したんですけども、自分も、その YouTube をやっておりまして、個人チャンネルで、やってるんですけども、それで、ちょっと、自分も、山武市在住なんですが、それで、なんか、山武市の宣伝といいますか、そういう、のにちょっと YouTube でなんか、携われたらと思いまして、それで、なんかその山武市の YouTube チャンネルとそのコラボレーションっていうか、そういう何かできたらなと思って、ご連絡したんですけども。はい。そうなんですね。ああ、そうですか。はい。はい。はい。そうですね。まだちょっと今のところ、ないんですけど、特に具体的な例はないんですけど、ただ、一応、山武市の例えば、何かその松尾駅ですとか、なんか、ちょっと、観光的なスポットですとか、何か、その、なんか山武市の宣伝になる場所にちょっとスポットを当てて、なんか動画を撮れたらなと思ってたんですけど。はい。あ、そうですね。その先ほどおっしゃったような、なんか、例えば、山武市くんをちょっと、出ていただいたりですとか、あと、何か、もし、その、宣伝、こういうとこを宣伝したいっていうのが、その、広報の方でありましたら、何か、その、動画にさん、はい。はい。あ、そうですか。はい。ああ、そうなんですね。なんか、じゃあ、もし、なんか、よろしかったら、そのなんか、その場所だけでも、こういう場所が山武市にありますっていうのをなんか教えていただけたら、僕、自分で撮りに行って、自分のチャンネルだ。な動画をアップしたりはしたいなと思ってるんですけど、なんかそういう場所とかもしよろしかったら教えていただきたいんですけど。あ、そうですね。はい。何か、周りの人が知らないような、実はこういう場所がありますっていうの、そういうのを実はずっと探してるんですけど。はい。あ、もう本当になんか、なんていうんですか、そういう、観光スポットじゃないような、普通ただ駅とかでもいいんですけど、まあ、お店とかでも。はい、あと、はい。あ、いえ、知らないです。は
はい。一番まあナルト寄りになるんですけど、はい。そこにスケノボードパークがあるんですね。はい。そちらはなんかその日本最古と言われるぐらい古いスケートボードパークで、はい。なんですか、その聖地と呼ばれて、スケボーマニアの人が聖地と呼ばれたりするところもあるんですよ。ああ、はい。そういうところは結構あんまり意外と知られてなくてって感じなんですけど。あ、そうですか。はい。あ、じゃあぜひ、ちょっと、そこ行ってみたいと思います。はい。あ、はい、わかりました。あ、じゃあぜひ、ちょっと行ってみたいと思います。あ、はい。はい。ああ、なるほど。あ、ちょっと具体的に、あ、なんかお店とかなんか行った方がいいんですね。ああ、こういうお店ありますかとか聞いてもらえるある程度答えられると思うんですけど。ああ、そうなんですね。はいはい。あ、はい。あ、そうですか。わかりました。いや、ちょっとそうですね。はい。事前に、はい。こちらの方で、じゃちょっといくつか。はい。はい。テーマを決めておきたい、決めておきます。はい。あ、ありがとうございます。すいません。よろしくお願いします。はい。あ、はい。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。失礼します。はい。失礼いたします。